こんにちは、おもとの方面です。今日はおもとの水やりについてお話していきたいと思います。この動画では初心者さん用のおもとの水やりで、一歩進んだ水やりで、あともう一つはおもとの水のやり方っていう、この3つをお話していきたいと思います。ではまず一番簡単な初心者さん用のおもとの水やりなんですが、これはもう本当にもうはっきり言って3日に1回っていうことで大丈夫です。春夏秋冬もういつでもその3日に1回ということでしたら、おもと自体がそのような根芋で葉っぱになっていきますので、3日に1回というペースを守っていただいて、で水をやっていただくといいと思います。で、あとはもう一歩進んでということなんですが、私たちの水やりはどうしてるのかと言いますと、春夏秋冬でちょっとだけ変えてるんですね。で、この動画ではまあ簡単に春と秋の成長期、新芽が出るときはしっかりもう毎日のように水をやる、もう欲しがったら欲しがっただけ水をやる。で、冬は休眠しますので、水をほとんど切って、大体私たちの方ですと1週間に1回とか10日に1回ぐらいに水やりはしています。で、また夏場はこの方面があるところは愛知県の岡崎市という、とても夏が蒸れる場所で、40度近く、38度から40度近くになるような場所なんですが、そういった場所なので夏に夏の休眠をしまして、で2日に1回とか3日に1回ぐらいの水やりにしています。湿度もすごい高いですしね。はい、っていうような形で水やりの頻度ですね、もう3日に1回でも大丈夫なんですが、ちょっとそのもう一歩うまく作りたいっていう方ですと、その春夏秋冬で水やりのその頻度を変えてやるといいと思います。はい、で、水のやり方っていうことですが、例えばお客様の中でもその引っ越しをもとで初めて植物をもらったとか、お祝いをもとで初めてちょっと自分で観葉植物のおもとを買ったんだけど、植物がもう本当に初めてでこうよくわからないって方もいらっしゃると思います。で、今回はそういう方のために水のやり方についてお話したいと思うんですが、そういう場合ですと玄関に置いたり、リビングに置いたり、ベランダに置いたり、いろんな場所でおもとを育てられると思うんですが、そういう時はもう本当に簡単な方法ですと、もうこういったもうコップに水が入っていて、でそれをもう水もじゃーっとあげちゃっても大丈夫です。こういった形ですね。で、こちらでもいいんですが、そうしますとその水の通り道みたいなのがこうできてしまいまして、先ほどですとこっち側は結構水ができてるけど、この辺にある例えば土とか根っこなんか水が全然もらえてないっていうような場所ができてしまうことがあるんですね。そうなんで、水やりっていうのはもしやられるんでしたら、しっかりたっぷりとあげていただきたいです。で、こういったもうコップでやられるときはもうしっかり底から水が出るくらい、もう僕らですと こういった感じで水がもうジャボジャボになるぐらい、本当にベストなのはこういった形で水を上からじゃんじゃんやって、下から水がゴボゴボゴボっとこう出てるのが分かると思うんですが、
そのぐらいまでしっかり水をやる。こっちもそうですね。で、裏側も表側もしっかり水をやってやる。そのぐらいの水やりが本当に一番いいと思います。そうしますと水をやることで中の空気も全部変わりますし、汚いものがもう全部外にこう下から出てってしまいますので、そのぐらいしっかり水をやってやるといいと思いますね。では今回はお元の水やりということで、初心者さん用の3日に1回の水やりと、春夏秋冬ちょっと考えた水やりで、あと水やりの仕方できたらたっぷりそこから水がジャバジャバっと出るまでやっていただく、その3つについてお話ししました。では元の方面からでした。もしこの動画がためになったという方はチャンネル登録で、コメントなんかももしよかったらしてみてください。ではありがとうございます。